彼女が妊娠した。再婚をするから離婚しろ。愛人を連れてきて、そんなことを言ってきた夫。だが彼らの思い通りにさせてたまるものかと、私は反発した。はあ、するわけないじゃん。え、私がおとなしく身を引くとでも思ったの？計画通りいかなくて残念ね。顔を青くする二人を見ながら、私は高笑いをした。私の名前はのぞみ、28歳の会社員だ。私には現在マサトというお付き合いしている男性がいる。彼との出会いは仕事関係で、お互いが働く会社が取引先で、私たちは担当者同士だった。最初は仕事相手という感じだったが、ある日彼の方から食事に誘ってくれたことをきっかけに、異性として意識するようになった。私たちは年が同じで、しかも大学が一緒だったことが判明。違う学部にいたから、話したことも多分見かけたこともないのだが、同じ頃に同じキャンパスに通っていたと知り、不思議な気持ちになった。そして同じ大学出身だということで、一気に親近感が湧き、それで多分距離が縮まっていったのはあると思う。それから彼は私を定期的にデートや食事に誘ってくれた。大学でのことを話したり、昔自分たちの世代で流行ったこととか、いろいろと話題は尽きなかった。その後、何度かデートを重ねてから、彼に告白されて、私たちは付き合うことになった。今はお付き合いして1年ほどが経っているが、どんどん私は彼のことが好きになっている。彼となら結婚をしてもいいかななんて思い始めているほどだ。そんな中、なんと私はいきなり彼からプロポーズをされた。のぞみ、俺はこれからの人生をずっとのぞみと生きていきたい。だから結婚してほしい。そう言って、彼は婚約指輪を渡してくれた。私もマサトと一緒に人生を歩んでいきたい。これからよろしくお願いします。こうして私たちは結婚することになった。大好きな彼との結婚が決まって、とても嬉しかった。それから私たちは両家の顔合わせなどを済ませ、結婚式も挙げて、無事に新婚生活をスタートさせた。結婚したら家庭に入ってほしいと言われていたので、私は寿退社をして専業主婦になった。専業主婦になったからには家事を頑張ろうと思い、私はいろんなサイトや動画を見て勉強をした。おかげで掃除の仕方や便利グッズにとても詳しくなったし、料理のレシピも詳しくなった。毎日いろんな料理を作るので、夫もとても満足してくれている。このピーマンの肉詰め、すっごく美味しいよ。このタレが特に美味しいね。でしょ。ご飯がすごい進むよね。夫が笑顔で美味しそうに食べてくれることがすごく幸せだ。私はまたその笑顔が見たいと思いながら毎日メニューを考えている。そして休日になると二人でカフェに出かけたりドライブに行ってとても楽しい時間を過ごした。夫は仕事を頑張っていてしっかりと稼いできてくれるので、私が専業主婦でも十分に生活することができている。その後も私たちは幸せで楽しい結婚生活を送っていた。そしてあっという間に結婚してから3年が経過していた。3年が経った今も基本的に幸せな日々を過ごしていた。だがそんな中、一つだけ悩み事があった。それは最近夫の出張が多いことだ。仕事で結果を残すようになり、上司から期待されているらしく、大事な出張を任されることが増えていたのだ。現在は最低でも月に1回は出張が入っていて、出張に行くと2、3日は家に帰ってこない。夫と2人暮らしの私は、夫がいない部屋で一人寂しく過ごさなければならない。大好きな夫がいないと退屈で寂しいし、料理や掃除をする気も失せてしまう。だが夫は期待されているからこそ出張が増えているわけだし、文句は言えない。それに私は専業主婦で夫の給料に頼っているのだから、夫の仕事が増えていることは感謝しなければならないだろう。私は自分にそう言い聞かせながら、早めに二人用の広いベッドに入り、眠りについた。ただいま。あ、おかえり。
お土産買ってきたよ。ありがとう。夫は出張から帰ってくると、いつもお土産を買ってきてくれる。私は2、3日ぶりに夫と会えたことを喜びながら、お茶を入れて、夫と一緒にお土産のお菓子を食べた。この流れは最近の定番だ。私はまるで犬みたいに夫が帰ってくると、尻尾を振って喜んでいるというわけだ。だが夫の出張は予想以上に回数が増えていった。土日を挟むこともあり、私は休日に夫と出かけることができないのがすごく寂しかった。しかしそんな中で嬉しい出来事が起きた。妊娠。うん。今日お医者さんに見てもらったら妊娠してるって。なんと私が妊娠していることが分かったのだ。俺が父親になるのか。夫はとても喜んでくれて、私はすごく嬉しかった。夫と夫婦で協力して、これから温かい家庭を築いていける。そんな風に考えてワクワクしていた。だが妊娠が決まってからも、夫の出張は相変わらず多かった。妻が妊娠したのだから、せめて土日くらいは家で私を支えてくれてもいいのにと思ってしまう。そして平日の時だって、夫が出張だと私は家に一人きりになる。まだお腹は大きくはなっていないけれど、それでも何かあったらと思うと不安になる。お母さん、わざわざ来ていただきありがとうございます。いいのよ。私は専業主婦で暇してるからね。義母はそう言って、夫が出張の時は家に来てくれて、私のサポートをしてくれた。出産の経験があり、家事もしっかりできる義母がそばにいてくれるのは、とてもありがたい。私の実家は地方にあるので、なかなか簡単に行き来することができない。だから義母には本当に感謝しかないのだ。のぞみさんが安心して出産まで過ごせるように手助けするからね。お母さん、ありがとうございます。義両親がとても優しいのは嬉しかった。よく嫁姑問題なんて話を聞くが、私にはそんな問題は一切なかった。それから数ヶ月が経って、私はついに出産をした。生まれてきたのはとても可愛い女の子だ。生まれたか。すごく可愛いな。のぞみ、ありがとな。うん、二人でしっかりと育てていこうね。夫も娘の誕生を喜んでくれた。これから二人で協力し合いながら子育てを頑張っていこうと思った。だが悲しいことに、夫はその後も出張が続いて家を空けることが多かった。私は初めての子育てなのに、夫が近くにいないことが多くてすごく不安になった。そんな私の不安を察して、また助けてくれたのが義母だ。普通赤ちゃんが生まれたら会社側もいろいろと考慮してくれてもいいと思うのだけれどね。義母はそう言って私の味方をしてくれた。義母の存在は私にとって本当に大きなものになっていたと思う。義母がいなかったら私はここまで冷静にいられなかっただろう。不安に押しつぶされて夫に当たったりしていたと思う。だけど義母がそうやっていろいろと支えてくれても、夫に対して何か言ってやりたいという気持ちはどんどん募っていた。そんな中、ちょうど我慢の限界だったのか、噴火した時があった。再来週の木曜日から5日ほど出張が入ったから。きっかけはそんな会話だったと思う。また？なんでそんなに出張が多いの？私が突然声を荒げたので、夫はびっくりしていた。なんだよ。仕事だから仕方ないだろ。夫はそう言って、私の発言をめんどくさそうにしていた。夫婦での時間をもっと取りたいと思っているのに、そんなめんどくさそうな顔をされるなんて、とてもショックだった。そしてそんな中、私は思いもよらないものを見てしまった。それは夫が風呂に入っている時のこと。いつもなら脱衣所までスマホを持っていく夫だったのに、その日は忘れてしまったのか、リビングにスマホが置きっぱなしになっていた。夫のスマホを眺めていると、いきなりスマホの画面に誰かからのメッセージが浮かび上がってきた。私はそれをつい見てしまい、
そして動揺した。そこにはユカという見知らぬ名前が浮かび上がっていたからだ。これってもしかして。私はなんだかとても嫌な予感がした。そして夫が風呂から上がったので、すぐにスマホから離れた。夫は慌てながらスマホを取ると、髪を乾かしにまた洗面所の方へ戻っていった。今まではそんなことは一度もなかったから、とても怪しいと思った。それから再び夫が出張だと言い出したことで、私はいよいよ夫を調べることに。私は興信所に調査を依頼した。するととんでもないことが分かった。夫はどうやら出張先で不倫をしているらしい。相手は地方に住む女性で、見た目はかなり若いそうだ。私は夫が現地妻を作っていたことにショックを受けた。まだここに小さい私たちの子がいるというのに、どうして不倫なんてできるのだろうか。私は夫に対して一気に幻滅をした。のぞみさん、本当に具合が悪いのね。顔色が良くないわ。お母さん。優しくしてくれる義母の前で、私はつい泣いてしまった。どうしたの？びっくりする義母に、私はたどたどしくも説明をした。すると義母の顔はみるみる赤くなり、怒っている様子だった。あのバカ息子、のぞみさんをこんな悲しい目に遭わせて、許せないわ。義母は私の味方をしてくれた。そしてある作戦を提案してくれた。私はそれがいいアイデアだと思い、それに乗っかることにした。それから私は子育てに集中した。夫は私が夫の不倫を知っているとは思っていないようで、来週にも出張があるんだ、ごめん、と説明してきた。毎回そうやってごまかせていると油断している夫が滑稽で仕方なかった。私はもうすでに夫に対しての気持ちはなくなっていた。今は娘との時間を大切にして子育てに集中したいので、何も知らないふりをして専業主婦をしている。夫はなんとなく私の態度が冷たくなっていることに気づいたようだ。だが自分自身は不倫相手がいるので、私との関係を改善しようという様子は見られない。そしてそんな生活を送り始めてから半年ほどが経った頃、ある日出張から帰ってきた夫がついにアクションを起こしてきた。お帰りなさい。その女性は誰かしら。なんと夫は出張から帰ってきた時にある女性を連れてきた。その顔は不倫の証拠写真に写っているユカと同じ顔をしている。彼女はユカと言って俺と付き合っている。私はわざと知らないふりをして驚いてみせた。いきなり来られてびっくりしてますよね。しかも愛人を紹介されて戸惑ってるんじゃないかしら。勝ち誇ったような顔をするユカ。私が驚きのあまり声が出せないと勘違いしているのだろう。そして夫は私に構わずこんなことを言ってきた。彼女が妊娠した。再婚をするから離婚しろ。愛人を連れてきてそんなことを言ってきた夫。妊娠。さすがに妊娠しているとは思わなかった。ああ、彼女には俺が必要なんだ。今はまだ若いから一人で生きていけないしな。興信所の調べで彼女がまだ大学3年生だということは知っている。2人が出会ったきっかけは知らないが、出張先で夫が学生と不倫していると知った時は寒気がしたし、ものすごい嫌悪感を抱いた。お前はもう30歳を超えてるし、どうとでもなるだろう。俺たちの関係も事実上終わっていたようなもんだし、早く離婚して出て行ってくれ。そのように要求してきた夫。だが彼らの思い通りにさせてたまるものかと私は反発した。はあ、するわけないじゃん。私は離婚はしないわよ。どういうことだ。私たち不倫をしてたんですよ。普通は怒り狂って離婚するものじゃないの。私がおとなしく身を引くとでも思ったの？計画通りいかなくて残念ね。私は離婚しないし、もちろん不倫に関する慰謝料ももらうわ。まだ乳幼児のこの子を私に押し付けて
不倫をしていたことはかなり印象悪いわよ。慰謝料も高くつくでしょうね。そんな。あとゆかさんだっけ。あなたが学生だとしても罪を犯したことは事実なんだから、あなたにも慰謝料を請求するから。そんなの払えないわよ。親に立て替えてもらえばいいじゃない。無理ですよ。親にはまだ何も話してないんですから。あらそう。じゃああなたのご実家に内容証明を送っておくわね。私、あなたたちが不倫関係にあることは知ってたのよ。そして夫があなたの一人暮らしの部屋で半同棲状態の生活をしていたこともね。そのことも慰謝料を増額する理由にはなるわね。それくらいあなたたちがしてきたことは最低のことなのよ。そんな。お前ひどすぎるぞ。だけどそれでゆかと一緒になれるなら受け入れよう。何言ってるの。私、離婚はしないから。慰謝料はしっかりともらう。その上で実家にも帰るわ。だけど離婚はしないから。そしたらあなたたちも結婚はできないでしょ。そんな。顔を青くする二人を見ながら、私は高笑いをした。そうそう。この作戦を提案してくれたの、あなたのお母さんだから。あなたが不倫をしていることを伝えたら、お母さんもお父さんも怒ってたわ。もうあんなの息子じゃない。縁を切るって言ってたわ。嘘だろ。連絡してみれば。まあ何を言われるかわからないけど。私、結婚もできないのに、赤ちゃんを一人で育てないといけないの。ゆかは相当動揺している様子だった。自分の親に頭を下げて、子育てを手伝ってもらうしかないんじゃない？そんなの無理。きっと許してくれない。その辺はあなたたちの問題だからどうでもいいわ。とにかくそういうことだから、私は早速実家に帰らせてもらいますね。私はそう言いながら荷物をまとめ始めた。夫と不倫相手は顔面蒼白の状態で、その場にへたり込んでいた。その後、私は弁護士を通して、夫と不倫相手に慰謝料を請求。優秀な弁護士さんがついてくれたおかげで、かなりの額を支払ってもらうことができた。そして元夫は本当は出張ではないのに、出産したばかりの自分の妻に出張だと嘘をついて、不倫相手に会いに行って、さらにその不倫相手を妊娠させたことが職場内に広まり、女性社員たちからは無視されるほど、冷たい目で見られているらしい。だが多額の慰謝料を支払い、さらには私への婚姻費用と、不倫相手との子の養育費も支払わなければならないため、仕事を辞めることができず、ストレスを溜めているそうだ。また義両親からも感動されて、現在は孤独で寂しい日々を過ごしているらしい。不倫相手に関しては、自分の親から感動されかけたそうだが、誤り倒して親に慰謝料を立て替えてもらい、親に借金を返すという形になったそうだ。まだ大学生だから失敗もするのかもしれないが、これを機に自分自身を見つめ直して反省し、ちゃんとした母親になってほしいと思う。そして私は実家に戻り、地元の小さな会社で事務の仕事を始めた。たまに義両親とも連絡を取って、娘の顔を見せている。今回の作戦を提案してくれた義母には、とても感謝している。今回は離婚せずに復讐をしたので、これから夫とは何かしらで揉めるだろうが、すでにだいぶ不倫相手と夫が痛い目にあったようなので、そろそろ離婚してシングルマザーになろうかなと思っているところだ。出産したばかりの妻を放って不倫って最低ですね。でも義母のナイスアイデアで見事に復讐を果たすことができましたね。主さんが考えている通り、自分の仕事などが落ち着いて準備ができたら、もう離婚してもいいと思います。これからの主さんと生まれたばかりの娘さんの人生が幸せになることを祈っています。嘘ですよね。何を言ってるのよ。私は今、実家よ。
じゃあなんでご実家から来れないんですか？あ、そう、寝坊したのよ。は、私の実家からだと葬儀場までかなり遠いじゃない。だから朝かなり早く起きないと寝坊状態になって間に合わないのよ。そうですか。わかりました。後悔しても知りませんからね。私の名前はのぞみ、32歳の会社員だ。小さい頃から夢だった職業に就けたことで、私は仕事一筋の人生を歩み、未だ独身だ。仕事は責任も多くて大変だが、やりがいがあってとても充実した日々を送っている。今日は久しぶりにゆっくりできそうなので、実家に帰って母に会いに行った。のぞみ、おかえり。久しぶりね。ただいま。やっぱり実家って落ち着くね。数ヶ月ぶりでも全然自分の家の感覚だよ。よかったわ。ゆっくりしていってちょうだいね。父が数年前に病気で亡くなってから、母は現在実家に一人で住んでいる。私はまだ独身なので一緒に住もうよと言ったのだが、あんたにいい人ができた時に私が邪魔者になっちゃうでしょ、と言って母は同居を断った。それから結構経ったが、未だに私にはいい人はできていない。ねえ、お母さん、最近腰の調子はどう？ああ、まあだましだましやってるって感じかな。病院にも通ってるし、とりあえずは大丈夫よ。でもやっぱり心配だよ。私、仕事が忙しくてなかなかこっちに来れないから、できれば一緒に住むとかしてお母さんのこと見れるようにしたいんだけど。いいのよ、そんなの気にしなくて。ほら、のぞみにいい人ができた時に。いやいや、前にもそんなこと言ってたけどないから。私、本当に男っ気がないの。そんなこと堂々と言われてもお母さん困っちゃうけど。ごめん。でも仕事中心だから結婚とかは何か奇跡が起きないとしないと思う。そっか。まああんたの人生だから別に強制したりはしないわ。それよりも同居の件だけど。その時、家のチャイムが鳴った。宅配便とか。私、出ようか。いや、きっとゆかさんだわ。そう言って立ち上がり玄関に行く母。ゆかさんは兄嫁だ。兄とは4年前に結婚していて、私が最後に会ったのは父の葬儀の時だ。あ、のぞみさん、お久しぶりです。ゆかさん、ご無沙汰してます。元気でしたか？お父さんの葬儀以来ですよね。元気でしたよ。よかった。お仕事忙しそうだから体を壊してないか心配でした。お気遣いありがとうございます。ゆかさんはおしとやかで上品だが、明るくて愛想がいいとても素敵な女性だ。久しぶりに会った私にも、こんな風に優しく話しかけてくれて本当にいい人だと思う。今日は何か用事があったんですか？私がゆかさんにそう聞くと、母が口を開いた。ゆかさんはこうして定期的に私の様子を見に来てくれてるんだよ。え、そうなの？お母さんが腰を悪くしてからというもの、やっぱり心配で。私は専業主婦ですし、少しでも夫の家族の役に立てればなと思って。なんて素晴らしい人なのだろうか。涙が出てきそうだ。ゆかさん、母のためにありがとうございます。私は頭を下げてお礼をした。いえいえ、そんな大げさな。当たり前のことをしているだけですよ。私は兄嫁のことが一気に好きになった。もちろんもともと印象は良かった。でもこうやって自分の旦那の家族のことも大事に思ってくれるというのは本当に嬉しいし、さらに印象が良くなる。そうだ、ゆかさんも来てくれたんだし、みんなで美味しいものでも食べに行きましょうよ。母がそのように言ったので、私も兄嫁も賛成し、女3人でお寿司を食べに行った。みんなで美味しくお寿司を食べながら、いろんな話をした。大体は私の仕事のこととか、
兄嫁と兄のこととか、兄が普段家でどんな感じなのかとか詳しく聞いて、私と母はニヤニヤした。それは兄が今まで私たちには見せていなかったような顔だったからだ。いつも長男として責任感にあふれていて、私を引っ張っていってくれるような頼りがいのある兄という印象だったが、夫婦では意外にも甘えん坊なところもあるようだ。きっと私や母にそのことについていじられたら嫌だろうから、そんなことはしないが、私の知らない兄を知ることができてちょっと嬉しかった。でもゆかさんはなんていうか天使のような人だから、兄が甘えてしまうのもうなずける。兄は本当にいいお嫁さんをもらったなと思い、私もあんな旦那さんがいればなぁなんて思ってしまった。だが思ってしまった後で、思考回路が男みたいになっていることにちょっと自分が嫌になった。亭主じゃなくて嫁を欲している感じだ。時代的には旦那の方が家を守るというのも全然ありだが、女性らしい考え方がしなくなってきているのはいかがなものか。そんなことを思いながら家路に着く。それからまたしばらく仕事に没頭していると、兄夫婦が新築の家を建てることになったと母から連絡が。私は休みが取れた時にまた実家に行き、母に詳しく話を聞いた。一軒家を建てるなんて、お兄ちゃんたちすごいね。しかも結構豪華な家なんでしょ。でもゆかさんは専業主婦だし、お兄ちゃんはそれなりに稼ぎはあるけど、豪華な家を建てるのは審査とか難しいと思うんだけど。私は疑問に思ったことを聞いてみた。すると母は驚きの発言をした。実はね、私が少し援助したの。え、そうなの？お父さんの遺産が結構入ったし、ゆかさんにはいつもお世話になってるからね。そっか。それで少しっていくらくらい出したの？2000万くらいだったかしら。2000万。私は思わず驚愕の声を上げた。ちょっとそれはいくらなんでも出しすぎじゃない？でもゆかさんはいつも優しくしてくれるし、それにね、マサトたちが同居してくれるって言ってるの。そうなの？母は嬉しそうにそのように言っていた。やっぱり一人でこの実家に暮らすのは寂しかったのだろう。そして独り身の私よりも、専業主婦のゆかさんと長男である兄と一緒にいる方がいいかもしれないな。私もその方が安心できる。やっぱり仕事が忙しい時は家に帰る時間が遅くなるし、その間は母は一人になってしまう。もし母に何かあった時に私が仕事で対応できなかったら、一緒に住んでいる意味がない。それに母は兄夫婦との新しい暮らしにワクワクしているようだ。それから数ヶ月後に家が完成。兄夫婦と母は同居を始めた。私も新築祝いを持っていくタイミングで家に上がったが、びっくりするほどいい家だった。最新式のキッチンにお風呂。内装も高そうでとてもおしゃれ。庭も広くて、子供がいたらキャッチボールとかもできそうだ。確かにこれは豪華だなと思った。お兄ちゃん、ゆかさん、新築おめでとう。のぞみ、ありがとありがとうのぞみさん。お母さんと同居してくれてありがとね。う。いやいや、感謝するならゆかにしてくれ。俺が仕事でいない時はゆかが母さんのことを見てくれるから。俺とゆかで二人がいればのぞみも安心だろ。気にせず仕事に集中してくれよ。そんな会話を終えた後、兄夫婦に新築祝いを渡してみんなで外食をしに行った。今度、みんなで庭でバーベキューとかしたいな。みんなで食事をしている時に兄が楽しそうにそのように言う。まだ早いよ。匂いが家に移ってきちゃうじゃない。そうやって笑顔でゆかさんが突っ込む。そっか、まだ我慢だな。なんとも和やかな雰囲気で、兄夫婦を見ていると私もなんだか結婚がしたくなる。まあ相手はいないのだが、母もこれから兄夫婦と一緒に同じ屋根の下で暮らせることにワクワクしているようだ。私はほっこりしながら
自分もちょっとずつ婚活を始めようかなと思いながら家に帰った。とてもいい時間を過ごせたな。そして私はまた日常に戻った。それからまた仕事で忙しい日々を過ごし、半年ほどが経った。母とは定期的に連絡を取っているのだが、兄たちと仲良くやっているようだ。私も仕事に集中できていて、また休みが取れたら兄夫婦と母に会いに行こうと思っていた。そんな時だった。時刻は夜7時頃。私がまだ残っている仕事をしている時にいきなり兄から電話が。もしもし、どうしたの？私がそう聞いてもすぐに返事が返ってこない。兄はとても動揺していて息遣いが荒かった。今、救急車で母さんが倒れてて、それで。私は頭が真っ白になった。慌てて病院に向かうと、母は集中治療室の中にいた。ガラス越しに見える母は一向に目を覚ます気配がない。お母さん、お母さん。私が何度叫んでも母の耳には届かない。兄も涙を流しながら手が震えている。そして母は私たちの願いは届かず、息を引き取った。病院で死因について聞くと、腰が悪いのに無理をしすぎて亡くなったのだろうとのこと。医師は過労だと診断を下した。それが悪化した原因だそうだ。そんな、どうしてお母さんが。すまない。俺がもっと早く家に帰っていれば。私と兄は、すっかり冷たくなってしまった母にすがりついて泣いた。あまりに突然すぎる死に私も兄も受け入れられなかった。悲しみに打ちひしがれていたが、私には疑問に思うことがあった。お兄ちゃん、ゆかさんは？それが、連絡が取れないんだ。どうして？専業主婦なら家にいるはずなのに。それに過労ってどういうこと？それは俺もよくわからないんだ。母さんが腰が悪いことを受けて、家事はゆかが全部やっていたんだが。兄も相当うろたえている様子だ。とりあえず私たちは兄の家へ。葬儀の手配とかしなければいけないし、母の家への写真選びだってしなければいけない。兄が何度電話しても兄嫁にはつながらないので、私と夫は仕方なく二人で葬儀の準備を進めることに。私は母の部屋に入り、遺影に使えそうな写真がないか探した。すると引き出しを開くと、表紙に日付が書かれたノートが何冊かあった。日付を見ると、母が兄夫婦が同居を始めたあたりの日付から始まっていて、亡くなる直前で止まっていた。これは母が書いたものなのか。私はノートの中を開いてみた。そこには母の日記のような文章が書かれていた。私は内容を見て驚いた。母がつけていた日記の内容はにわかには信じがたいものだったからだ。私はすぐに兄を呼んで母の日記を見せた。なんだよこれ。そこには母が兄嫁から毎日のようにいびられて、こき使われて家事をさせられていたという内容が書かれていたのだ。私は怒りでおかしくなりそうだった。母は嘘でこんなことを書くような人ではない。つまりあの優しかった兄嫁はすべて嘘で、本当は母を過労に追い込むほどの性悪女だったのだ。そして母は他にも驚きの内容を日記に書いていた。それは兄嫁の不倫について。母は日中に兄嫁がよく派手な化粧をして出ていくのを見ていたという。そしてある日、母がいないと思い込んでいた兄嫁は、電話で不倫相手と話していたそうだ。その時、兄嫁は兄に手を挙げられたとか、兄が不倫していたという既成事実を作り、兄の有責で離婚をし、そして財産分与として、この家をもらうという計画を立てていることを話していたらしい。母は兄に早く伝えたかったそうだが、兄嫁は自分が家事を母に押し付けていることを兄にばらされないように、兄がいる時は母のことをずっと見張っていたらしく、母は兄と二人きりになることができなかったそうだ。私も兄も兄嫁の真実を知り、怒りでおかしくなりそうだった。今すぐに兄嫁を問い詰めたかったが、
だがまずはお通夜や葬儀の段取りをしないといけない。とりあえず兄は LINE で母が亡くなったので、明日のお通夜と明後日の葬儀について知らせて、私たちは準備に取り掛かった。どうにかお通夜が終わり、翌日は葬儀だ。兄嫁は、急に父親が腰を悪くして実家に戻っていたと嘘の返事をしてきていたらしい。だからお通夜にも参加できなかったそうだ。そして明日の葬儀には参加すると返事をしてきたらしい。だが兄が兄嫁の実家に連絡をして、腰は大丈夫ですかと聞くと、何のことだいと言われて、兄嫁も帰ってきてはいないことが分かった。これは完全に不倫相手といるということだろう。そして翌日になり、葬儀が始まった。私が朝早く会場に着くと、喪主である兄はすでに着いていた。兄嫁は当然だが来ていない。兄が何度か連絡を入れたが、兄嫁が電話に出る気配はない。そして葬儀が始まる10分前、兄嫁から私のもとに連絡が。もしもし。あ、のぞみさん。よかった出てくれて。ゆかさんどうしたんですか？葬儀もう始まっちゃいますけど。ごめん、ちょっと間に合いそうになくて。今日、欠席ってことでいいかな。マサトさんもいるわけだし。兄は母の息子であり喪主なんだから来るのは当然じゃないですか。そしてあなたは兄の嫁なんですよ。普通ならお通夜だって来て欲しかったのに。ごめんなさい。父の腰が急に悪くなっちゃってね。嘘ですよね。実家になんて帰ってないんですよね。何を言ってるのよ。私は今、実家よ。まあどうせ後でそんな嘘はバレますけど。じゃあなんでご実家から来れないんですか？そう、寝坊したのよ。は？私の実家からだと葬儀場までかなり遠いじゃない。だから朝かなり早く起きないと寝坊状態になって間に合わないのよ。本当に申し訳ないけど欠席扱いってことでお願い。そのように言ってくる兄嫁。口調は申し訳なさそうにしているが、実家にいないことは分かっている。つまり全部演技で嘘というわけだ。こうやって私たちをずっと騙してきていたのか。そして裏では母を痛めつけて苦しめていたのだ。そうですか。わかりました。でもそれなりの罰を受ける覚悟はあるんですよね。罰？後悔しても知りませんからね。どういうこと？それじゃあ葬儀が始まるので。そう言って私は電話を切ってやった。母の葬儀が終わり、私と兄は兄の家へ。すると兄嫁はすでに家に帰宅していた。ちょっとのぞみさん。今朝の罰ってどういうこと？母の葬儀について一切触れもせず、自分のことを優先的に聞いてきた兄嫁。母の死のことは二の次ですか？兄嫁は、と言って慌てて兄に、葬儀に参列できなくてごめんね、と謝った。兄はそれを無視して、遺品整理とかしたら、ちょっとしばらく家を空けるわ、と兄嫁に言った。あまりにも突然に母さんが亡くなったから、ちょっとまだ受け入れられてないんだ。精神が不安定の状態でゆかと一緒にいても迷惑をかけるだろうから、しばらくのぞみの家で寝泊まりしようと思う。兄がそのように言うと、兄嫁は驚きながらもどこか喜んでいた。そっか。夫婦で一緒にいられないのは寂しいけど、でもマサトがそうしたいならいいよ。こうして兄はわざとこの家に帰ってこないようにして、兄嫁を罠に誘った。そして1週間後、私と兄は再び兄嫁がいる兄の家へ。あれ？もう大丈夫なの？もう問題ない。バッチリと証拠が取れたからな。兄は家を開けるときにリビングと寝室に隠しカメラを設置していた。そして兄嫁は兄が帰ってこないのをいいことに、不倫相手を家に招き入れていたのだ。さらには、うざいババアがいなくなって、
さらに家が手に入りやすくなったとか、もうすぐあなたとここに一緒に住めるわなどと言っていた音声も隠しカメラの映像に入っていた。兄がその映像を兄嫁に見せると兄嫁は顔を青くして絶句していた。違うの。これはその弟で。お前には妹しかいないだろ。もう言い逃れはできないぞ。お前が母さんのことを散々苦しめてたことも知ってるんだからな。兄は母の日記が書かれたノートを兄嫁の前に置いた。兄嫁はノートを見て顔面蒼白状態。不倫の証拠に姑いびりの証拠。これだけ証拠があれば、お前が人として最低なクズ野郎だということが証明されるだろう。お前が俺を暴力男とか不倫野郎に仕立て上げようとしても誰も信じないだろう。俺はお前のことを絶対に許さないからな。不倫による離婚、そして慰謝料を請求してやる。そんな。あとこの家売ったから。そりゃそうだろう。お前が不倫相手を連れ込んだ家に住めるかよ。でも離婚したら財産分与として私の家になるはずでしょ。何言ってんだ。この家は俺の名義の家だぞ。不倫までしてたお前には財産なんて何にも残んねえよ。分かったらさっさと荷物を持って出ていけ。まあ不法侵入で捕まっていいなら別だけどな。兄嫁はショックで膝から崩れ落ちた。こうして兄と兄嫁の離婚は無事に成立。兄は兄嫁と不倫相手に慰謝料を請求し、一括で支払ってもらった。ちなみに兄嫁の慰謝料は兄嫁の両親が肩代わりし、兄嫁はご両親に厳しく監視されながら、毎日フルタイムで働き、ご両親に借金を返済しているそうだ。兄嫁のご両親は兄に何度も謝り、兄嫁がとんでもないことをしたということで、兄嫁の慰謝料とは別に1000万を兄に渡した。母の命はそんな安い値段でつけられるものではないが、一つの誠意として兄は受け取ることに。私も兄も母の死をとても悲しんだし、兄嫁に騙されていたことは本当にショックだったが、少しずつ時間の経過とともに傷が癒えていっている。兄嫁のような人は世の中には意外と多くいると思う。だが私たちは彼女らのような人間に屈することなく、前を向いて誠実に生きながら幸せを手に入れたいと思う。私たちがそうやって生きることを母も父もきっと望んでいるだろうから。ご視聴いただきありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の物語でお会いしましょう。